本城にやってまいりました。桜は満開とは程遠い感じ。花をつけているのはほとんどが梅の花。頭上から野鳥の鳴き声が聞こえてきます。今回はヒヨドリさんをよく見かけました。レギュラーメンバーのスズメさんたち。観光客が松本城に釘付けの中でひたすらお食事タイム。微妙な位置。羽毛がふかふかですね。地面をぴょんぴょん駆け回るので撮るのが難しいです。お初にお目にかかったコゲラさん。キツツキモクらしく動きもそっくりでした。動きが速い。写真もちゃんと撮れたのはこの1枚くらいです。わずかに咲いている桜の木にいたヒヨドリさん。大好物の花の蜜を舐めていますね。ズームして撮るにも周りの枝にピントが取られる。場所を変えて再挑戦。こちらでも大好物の花の蜜を舐めています。あっちの枝からこっちの枝へぴょん
忘れていた。